はい、それでは皆様お集まりいただきありがとうございます。本日ですね、沿線文学の聖地巡礼川端康成から鈴宮春日までということでの観光記念トークショーということで、著者の土井豊先生および、ゲストとしてですね、声優アニソンシンガーの井上ひかりさんにお越しいただいております。最初にですね、土井豊先生の方からお話しいただきまして、途中から、井上ひかりさんに、登場いただきます。サプライズ演出もございますので、はい、楽しみにしてください。それではですね、はい、土井先生よろしくお願いいたします。皆さんどうもこんばんは、土井豊と申します。ありがとうございます。ちょっと座らせていただきますけど、これ本当はマイクがいらないぐらいな距離なんですけど、まあ、なんかね、僕もちょっと知らされていないサプライズ演出でですね、おそらくなんか空中からね現れるのか、それとも何か歌いながら現れるか、なんかそんな気がしてるんですけれども、で今日はですね、こういう店舗でイベントっていうのは非常に珍しいというか、こういうレジ横でですね、やるのはさすがに私も初めてでですね、なんとなくこう買いにいらっしゃったお客さんの邪魔をしているような気がするんですけれども、こうインストアイベントそのものは書店さんで、よくやることではあるんですが、こちらの感覚の盛況さんでは初めてということで、初回でですね、こけたらですね、もう二度とこうしないのではないかというその責任をちょっと必死、プレッシャーを感じていたわけなんです。で幸い何人もお集まりいただいて大変恐縮です。で私がですね、漢学へ来るたんびに思うのはですね、その学内にですね、なんか軍事オタクの学生さんがいるのかな、いそうだなと思いながらですね、探してみるんですが、ちっとも軍事オタクっぽいですね、学生さんいなくって、やっぱりフィクションはフィクションに過ぎないんだなみたいな、ちょっと何の話かよく分かってらっしゃらないかもしれないんですが、映画阪急電車というですね、その映画の中に、こちらの大学が登場してですね、そちらの学生さんがなんかよくわからないですけど、軍事オタクでね、飛んでるヘリコプターを見てすぐなんか機種を当てるみたいな、そういう学生さんがいたら楽しいなと思ってるんですが、あんまりいそうにないわけですけれども、で今日の予定もですね、僕の予定ではですね、何しろ学内のその、生協でイベントをするからにはですね、きっとこの辺に10代、あるいはその20、そこそこのですね、皆さんがずらっと、ちらほらと並ばれる予定であったんですけど、見たところ若干年齢層が高そうなですね雰囲気でさて、ここはちょっと話題をうまく切り替えようと思っております。さて、ですね、先週の金曜日に、おかげさまで神戸新聞さんの方で、私の本をちょっと扱っていただいてですね、記事を出してくれてます。でこれがちょうどこちらのイベントの案内も載っておりますので、ひょっとしてこの新聞を見て、来てくださった方もいるかもしれないなと思っているんですが、なんといってもですね、本書は、つまりこの前に並んでいる私の、沿線文学の聖地巡礼の本はですね、ちょっとあまりにローカルな話題でですね、関西のその主要な沿線を舞台にしたその小説の、レクチャーということで、興味を持ってくださる方もいるだろうなとは思うんですけれども、何分関西のその鉄道事情がよくわからない場合にはですね、ちょっといまいちよくわからないかもしれないと思ってですね、なるべく中にですね、写真ですとかその地図を、たくさん入れさせていただいています。でその地図がですね、非常にうまく私が適当にですね選んだ地図をですね、こちら その出版会の方で、うまく図版に起こしていただいてですね、見たところすごく分かりやすい地図になってるんではないかと思うんです。でこの本を片手にですね、聖地巡礼のその
旅もしてくださったらいいかなと思って作ったようなそういう本です。さあ、それで、まあ、本そのものの内容は また読んでいただければ分かるかと思うんですが、今日最初にですね、この私の本の内容からちょっとですね、一つピックアップしようと思っておりますのは、ヒエラルキーのですね、問題をですねヒエラルキーというか、まあ、要するに格差のですね、問題を少しお話ししようと思っているんです。で、格差っていうのが、まあ、ずっとここ数年、まあ、キーワードになっておりますけれども、この本の中でですね、ちょっとですね、作品の中にそういう格差の問題が、現れているものがありまして、でそれはこの本のですね、第何章ですかね、4章のですね、東野圭吾の、白夜行というですね、ミステリー小説があります。でその白夜行のことを論じたその第4章で、ちょっとですね、格差の問題にも、まあ、触れているんですよね。で実はですね、これ全く意外なんですけれども、東野圭吾っていう作家はですね、僕実は全然直接見たことも会ったこともないんですけれども、大阪出身でですね、で大阪府立大のですね、ちょっと学部まで覚えてないんですけど、理系のですね、学生であったんですよね。で大阪府立大のその今ご存知かどうか分かりませんけどですね、大阪都構想のですね、煽りで大阪府立大学と大阪市立大学が統合合併する予定になっているんですけれども、そうすると東野圭吾の母校もですね、大阪府立大がなんかよく分からなくなって大阪都立大学になるのかなとか思ってるんですが、その大阪府立大からサラリーマンを経てミステリー作家になっていると。で彼のですね、東野圭吾のエッセイを読むとですね、ちょうど、白夜行の小説の中に描かれたような同じ、高校生活をですね、ちょうど送っているようなことがエッセイには書かれてあります。なのでその白夜行の小説はもともと場所としてもですね、その東野圭吾の、その故郷に近い、近鉄沿線から始まるわけなんですけれども、学校も結構ですね、東野圭吾の母校を舞台にしているようです。でそうするとですね、そのエッセイの中に書かれているその東野圭吾の、学校のことが、実は作品の中にかなり反映されている。で大阪府立のですね、高校のですね、ランキングっていうのは、実は結構厳密なものがあってですね、大阪府民であればものすごくそれは身にしみて分かるんですけれども、そのランキングはちょっと言いませんけど、その大阪府立のですね、阪南高校の出身だったんですね。で、いや僕じゃないですよ、東野圭吾ですけど東野圭吾が大阪府立阪南高校の出身だということはもう周知の事実であって、で聞いたところによると阪南高校の校長室にはですね、東野圭吾の本がずらっと並んでいるんだそうです。で創立 何十周年だかにね、こう東野圭吾呼びたかったんだけど予算的にとても無理とかいうことでですね、ポシャったという話も聞いたことがありますけれども、そういう東野圭吾のその阪南高校から大阪府立大進学するというそういう、流れがですね、当時 その理系の、理系を目指すその学生さんにとっては、スムーズなルートであったような感じで書いてあります。というかですね、最低ラインだったらしいですね。つまり理系でですね、国公立で理系でしかも近くで行きたければ大阪府立大ぐらいがもう最低ラインであって、それ以下には落とせないというふうなそういう事情もエッセイには書かれています。でなんとですね、この感覚をですね、東野圭吾さん記念受験してるらしいんですよね記念受験って言うんですか、なんて言うんですか、試しに受けたらしいです。でそれはエッセイの中に実際には行くつもりはないけれども受けたようなことが書かれてあります。
でそのあたりはですね、当時 の、 その、東野圭吾さん、大体僕とほぼ同年代ぐらいになるんですけれども、まあ、受験がまだ結構ですね、子供の数が多かったので、受験が随分、大変だった頃なので、まあ、そういう進学の事情は非常に僕も切実によくわかるわけですけれども、で関西でですね、やっぱ厳然としてですね、大学 の、 ヒエラルキーというものはあると思うんですけれどもね、まあ、あんまりこういうことはマイクを通じて言うのもないかと思うんですけれども、ただ東野圭吾 の、 その白夜行という小説の中には、明らかにですね、学校がこうステップアップしていく、つまり主人公たちがですね、その人生をこうステップアップしていくときに、学校選びっていうのがかなり重要なファクターになっていることが分かるっていうのは、その分かるのはおそらく関西在住の人間であれば分かるのかもしれません。関東の方にはちょっとピンとこないのかもしれませんが、そもそも主人公たちが生まれ育ったのが、近鉄大阪線沿線であると。でその近鉄大阪線沿線の子どもたちが、ある事件に巻き込まれですね、まあ、あまり詳しいことは言いませんけれども、ある事件に巻き込まれた結果、人生を非常に狂わせてしまうんですけれども、その後その、子ども、男の子と女の子が主人公なんですが、男の子の方は、ほぼ主人公 の、 作者のですね、東野圭吾と同じように阪南高校府立大というふうな感じで進んでいきます。で女の子の方はですね、なぜかその阪急沿線の方へ引っ越していましてですね、でそして阪急沿線 の、 その宝塚線沿いにあるその女子大に通い、でその女子大のサークル活動がですね、その同じ宝塚沿線にあるそのおそらく大阪大学と思われるその大学のそのサークル、合同サークルがあってですね、そちらの方で何かその玉の輿的なものを見つけると、まあそういうステップアップの物語が描かれていくんですよね。でまあこの白夜行の中には残念ながら東野圭吾さんが記念受験した感覚は出てはこないんですけれども、その東野圭吾の白夜行の物語がその主人公たちがステップアップしていくそのルートをこう沿線の移動によってうまくですね、こう、まあ、非常に分かりやすくですね表しているなっていうのが、まあ、関西の読者にはおそらく伝わると思うんですよね。まあ、これもあんまりマイクを通してこう大きな声では言えませんけれども、近鉄沿線から阪急沿線へこう何かそのヒエラルキーがですね、こう上へ上がっていってるんですよね。でこれはもう本当にベタな話、その沿線 の、 その、地下をですね、その比べてみると一目瞭然であってですね、近鉄大阪線沿線 の、 その地下とこちらのですね、その宝塚線、あるいはその神戸線が一番高いんですけどね、その阪急神戸線沿い の、 その地下の差を見るとですね、もうそれはヒエラルキーの差っていうのも明らかになってくるわけです。で大体ミステリーっていうのはほぼそうですね、その社会派的なミステリーであれば格差の問題によってその犯罪が生じるっていうね、そういうことが多いですね。そのテーマとしてはそういう格差によるその何か、ルサンチマというものがあって、それが犯罪に結びついていくようなそういうストーリーが非常に多いですけれども、白夜行の場合もやっぱりそういう、格差によるその、まあ、そこから の、 その脱出ですね、底辺からの脱出っていうものとその犯罪というものがすごく密接に結びついて描かれているんですが、まあ、それが普通だったらまあわからないかもしれないですけれども、その、ちょうどその沿線沿いのその対比によってそれが明らかになっているところが面白いなと思って、この本の中にほぼそのテーマで白夜行について書きました。でですね、まあ大体そんな感じでこの沿線文学の聖地巡礼の本の中 の、 取り上げた小説っていうのは、どっちかというと柔らかい目のですね作品が多いです。その文学と言いながら、そのあんまり硬いやつは扱っていませんが、ただですね
川端康成をですね、無理にと言ってはあれですけど、取り上げているわけなんですが、川端康成から鈴宮春日までというこのサブタイトルが、ついているんですけれども、これがね、ちょっとその川端康成 その研究家にとってはですね、カチンとくるかもしれません。でというのがですね、その川端康成とその鈴宮春日というのはですね、さすがにその並べるのはですね、ちょっと無理があるのではないかという、そういうところも言えるかもしれないですよね。ただ中身 その構成の面で、その近代文学 その代表的なところから現代 そのライトノベルにかけて その流れ、ずっとですね、その続いている流れをほぼ網羅的に追えてるように追うように構成を考えたつもりでおります。で、だから直接川端康成と鈴宮春日がリンクするわけでも実はないんですが、近代文学から今のライトノベルに至るその流れっていうのがうまくその見通せるように、書いたつもりではあります。さあ、そんな感じで、とりあえずは白夜行のお話から入らさせていただきましたが、大体あれですか、ここに扱っております宮本照ですとか、その村上春樹で鈴宮谷川長流ですとか、東野慶吾、大体その読んだことがあるかどうかっていうのもね、その知りたいところなんですけれども、例えば、最もですね、その皆さんが、読んでない可能性が高いのは牧目学ぶかなという気がするんですけど、牧目学ぶのですね、第、5章ですね、第5章で扱いました牧目学ぶのプリンセス豊臣っていうのは、映画にはなりましたけど、その実際に本を読まれた方っていうのはどのぐらいいらっしゃいますか。牧目学ぶのプリンセス豊臣で、じゃあ映画見たっていう方は、綾瀬はるかを 見に行きました。案外これはちょっと牧目学ぶピンチみたいな、そういう印象があるんですけど、プリンセス豊臣のですね、映画は綾瀬はるかファンならですね、あれはぜひ見た方がいいと思います。なぜ綾瀬はるかが意味もなく走ってですね、意味もなく胸が揺れるというですね、そういう場面がですね、しょっちゅう、あれは絶対監督の好みだとしか思えないんですけど、別に走らんでもいいのに意味もなく走ってるんですよね。で、話は荒唐無稽ですけれども、なかなか映画としてはうまく作ったかなっていう、そういう印象があります。で、映画をご覧になってなくって、その原作も読まれてなければちょっと何とも言いようがないんですけれども、これもあんまりマイクを通しては言えませんけれども、やっぱり原作の方が面白いですね。それでできたら原作もお読みになってくださいというところですね。